どうも。あ、どうも。あ、ザミ夫婦です。ザミです。今日はですね、皆さんにお知らせがあります。大丈夫、離婚とかじゃない大丈夫。あずみ夫婦、家を買います。おお。注文住宅を建てます。おお。住宅購入派じゃなかったのにね。そうですね、僕はもともと賃貸派だったんですよ。賃貸の一番いいところって自由度が高い、うん、失業して収入が減っちゃうとか、はいはい、家族が増えて、うん、もっと広い家にしなきゃいけない、 あるいは子供が大きくなって出てっちゃったから、うん、もっとちっちゃい家で十分とか、うんうん、あと転勤とかで、はいはい、地方に行かなきゃいけなくなっちゃったとか、はいはい、人生ってさ、いろんな不特定な要素があるじゃない、うん、何が起きるか分かんなかったり、こんないきなり無職になったりね、もう住宅買ってたらさ、ローンどうすんのみたいな感じになるよね、普通に考えたらね、はい、でも賃貸であれば引っ越せるじゃん、うんうんうん、自分の生活スタイルに合った場所に、うん、私はさ、女子ならではのさ、マイホーム夢みたいなのがさ、何回か言ってたんですよ。お家買いたいなーみたいな。そうすると大体この話をされて、バスバス賃貸痛くみたいな感じだったんですよ。で、あともう一つが資産価値。もう今不動産価格すごい上がってるけれども、うん、価格が上がるような、まあ、あるいは維持できるような、うん、資産価値が下がらない、目減りしないような場所を買おうってなったら、うん、やっぱ都内の一等地のタワーマンションとか、そういう風になるわけじゃない。買えねえな。そう、買えないんですよ、うん、もう奥じゃん。オークション、奥よ、奥で、かといって、じゃあ田舎の一戸建てを買うとして資産価値を保てるかって言われたら、うん、下手したら売れないぐらいの勢いなわけじゃん、場所によっては。で、俺は結構リセールを気にするから、はいはい、不動産に限らずできるだけ買った値段よりも高くなってほしいわけ。何わら拍子みたいなやつだよね。え、何わら拍子いや、物をさ、交換してどんどん金の高いものに変えてくっていうさ、ああ、リセールあれ、なんだっけそれ、なんだっけあれ、麦わら帽子みたいなやつ、じゃあ、なんとか長者みたいな、そうそうそう、わらび長者みたいな、そうそうそう、わらび餅長者みたいなやつ。いや、違う、それは違う、違う、しかもそれ違うから、話が違う、関係ない、なんか例えが悪いし、その例えの名前すら出てこないって、合ってなかった、まあ、リセールバリューを意識すると、はい、売れるかどうかね、はい、で、うん、そういう不動産は買えないなと思っていたので、うん、賃貸派だったんですよ。なるほど、なるほどね。なんですけど、うん、僕が1年前に失業して田舎に引っ越してきて、はい、コロナでほとんど家から外に出ないんですよ。そうね。で、あざみちゃんも今育休中だから、うん、2人ともマジ365日中350日ぐらい家にいるんですよ。本当にそう。今まではさ、通勤とかがあったから、むしろ家にいる時間の方が少ない。あ、確かに確かに。帰って寝る場所ぐらいの感じだったのが、今はもう1日の全てと言っても過言もはやここ働き場所になってるしね。そうってなってくると、うんうん、1日の大半を過ごす場所が快適な方がいいなと思って。いや、そうなんですよね。で、うん、今田舎に住んでるんですけど、うん、田舎だったら安く家が建てられるんじゃないかな。ああ、そうね、確かに確かに。ただちょっとこれはなんかちょっと調べたら建蔽率とかの関係で、うん、意外に金かかるんじゃないかっていう気はちょっとしてんだけど。で、あとやっぱひーちゃんのね、教育上、うん、幼少期は、うん、山とか川とか海とか、はいはい、なんか自然の中で育てた方が教育上いいんじゃないかっていう結論に至ったのこれ。なるほど。あとワンチャン資産価値を維持できる可能性のある地域を見つけたんですよ。場所が特定されてしまうので具体的にこれこれこういう理由であそこは資産価値が下がらないとは言えないんですけど、はいはいはい、確率、確証じゃないしね、予想だもんね。そう、予想、俺のね、うん、俺のなんかティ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 だだから、うん、なるほどなるほど。今後さ、すごいものが建つとかそういうわけでもなく、まあなんか土地柄やばそうじゃないみたいな。やめてください、はい、特定されちゃうから、はい、場所が、はい、以上の理由から注文住宅を建てようという結論に至りました、はい、めっちゃ嬉しい、めっちゃ嬉しい。これなんか私の勝手な個人的な感想なんだけど、なんか翔平さんからその賃貸派の話はされて、まあ一応腑には落ちて、まあ別に今のこの生活に不自由ないからいいかなと思ってたんだけど、なんかひーちゃんが生まれて荷物がとりあえず増えたんですよ、ものすごい量。なんかそれを収納できるくらい大きな部屋に住みたいって思ったの最近。その大きな部屋を住もうとすると賃貸高いじゃん、その分高くなるから、うん、あ、なんかこんだけ払うんだったらなんか住宅ローンの返済に充てるとかでもいいんじゃないかなっていうのを最近ふつふつと考えてたんですよ、うん、なんかこのタイミングで気持ちがあったのってなんか
奇跡みたいな。え、でもちょっと誘導したいやろちょいちょい言われるわけよ、なんか家建てようみたいなこと。はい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 、はい、でそのたんびに俺はこうこれこれこういう理由で賃貸の方がいいよみたいなこと言ってたんだけど、まあ、ちょいちょい言われるもんだから俺もこう、じゃあ持ち家のメリットってなんだろうとか、うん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 、今うちらに持ち家が必要な理由はなんだろうとか思うようになるわけよ。なるほど。要は持ち家注文あの家を買う理由を探すというか、もしかしたらなんかこれは間違った判断なのかもしれない。賃貸の方がいいのかもしれない。なるほど。ただ何が間違ってるっていうこともないと思うんだよ。確かに。考え方だからさ、結局もともとその賃貸派だった時は自由度とか資産価値を重視しちゃうけど、でも今は生活とか人生が豊かになることを重視するというか、せっかくならいい空間で過ごしたいなみたいな。私誘導成功じゃないっていうのがですね、賃貸派から持ち家派に変わった理由ですね。ただ問題は山積みです。土地どうすんのとか。そうだよ。不動産屋さんに頼むの、自分で探すの、ハウスメーカーに頼むのとか、じゃあどこに家を建てることを注文する、ハウスメーカーなのか工務店なのかとか、あとは僕無職なんで住宅ローン組めんのかとかまあ間取りはどうすんだとかさ、なので、まあ、その辺は一個一個潰していきます。できます。で皆さんにはこの僕たちが注文住宅を建てるまで、そして建てた後こういうことやっといた方がいいよとか、これは やんなかったらよかったとか、そういうのも出てくると思うんだよね。はいはいはい。僕たちの経験をフィードバックしていこうと思ってる。なのでぜひ皆さんチャンネル登録してください。なんかあの建てたことがある人は良かったところ、大変だったところとか後悔してるところとかを教えてほしいし、今建てようと思ってる方は同志みたいな感じで一緒に意見交換してきませんかっていう、いいね。ね。で僕たちのリスナーさんって結構アラサーの人が多いから、はいはい、みんな結構気になる話題だと思う。そうだよね。あんまさお金のこともあるしさ、友達にガツガツは聞けないじゃん。これいくらこれいくらってさ、そういうのね出していこうと思うからね。もう金額をね、金額をね未銭を切ってね、未銭を切ってきますよいやだからこそみんなの意見とみんなのアドバイスと、3人寄れば文殊の知恵って言うでしょ。うちら今何人の YouTube 登録者、16万人の知恵相当したらもう桜田ファミリア立つじゃん桜田ファミリア完成してないから完成してない。やばい、うちらの今ファミリア化する可能性あるいつまでも完成しないみたいなまあちょいちょい進捗をね、うん、あの動画にしていきたいと思いますので、はい、ぜひ皆さんあのお楽しみにしていてください。はい、決意表明でした。じゃあねー、バイバーイ。